同胞、絶賛反日中の中国倒産、上海にオープンしたスシローが840分待ちの大行列で紛死わらわら。840分待ちってなんやねん。これもう日本まで来た方が安いし早いやろ。上海は北京嫌うくらい意外とまとも定期。政府の圧でいきなりレーン止まりそう。本当にありそうで草生えない。上海店用に作った新メニューのカニコーラチーズ焼きをこっちでも売ってくれ。日本が嫌いと言っておきながらツンデレすぎやろ。チャイナちゃんかわいい。今だいたい中国で反日の割合3割くらいやからな。習近平が海外ムーブするから反日減ってる。田舎にオープンしたスタバみたいなもんか。たくどんだけ日本のこと好きなんだっつーの。スシローほんま派遣やな。上の口じゃ日本のこと嫌がってるみたいだけど。上の口は正直みたいだな。